皆さん靖国神社に参拝に行きましょう。護国神社に参拝に行きましょう。今日私たち日本政府の代表である内閣総理大臣、行政府の長である内閣総理大臣、立法府である国会の衆議院、参議院、議長、副議長、司法、最高裁長官、日本の政府の指導者が私たち日本のために、祖国のために命を捧げた英霊に対し尊崇の念を示す慰霊顕彰する、この国家として当然のこと、このことがなされていないのが私たち日本国の今日です。靖国神社に参拝に行きましょう。国家の指導者が我が祖国のために命を捧げた英霊の皆々に慰霊顕彰できずして国家の存続ができるでしょうか。今日私たち日本の国の外交を見ても分かるように、私たち日本に対し諸外国は侮ってます、侮られてます。靖国神社に参拝しないことが平和につながるわけではありません。むしろ大きな問題を拡大し続けています。今日私たち日本に対し反日を堂々と掲げ日本を敵国としている国家はどこでしょうか。朝鮮半島の北朝鮮、南朝鮮、シナ大陸の中国共産党、彼らは民主主義国家でしょうか。反日を騒いで、反日をもって自国の独裁政権を維持しているだけです。このような国家に対し何ら効果ある対策があるでしょうか。ありません。彼らの独裁政権はあくまでも反日をもって自国の国民を弾圧し、時には虐殺し、銃殺し、国家を維持している国家なのです。それらの国家が私たち日本に対し反日を叫ぼうが、これに同ずる何ら意義がありません。しかるに安倍晋三内閣総理大臣は靖国神社に参拝に行かないでいるんです。何を恐れて、中国共産党を恐れて、大韓民国を恐れて、彼らはただの反日の独裁政権にすぎません。よってこの度のロシアとの北方領土の交渉についても分かるように、ロシア大統領は日本の内閣総理大臣安倍晋三を
を相手にしてませんよ。自国のね、自国のために戦った兵士の英霊に対して慰霊も検証もできないよ。国家の政治の代表に対して、行政府の代表に対してまともに交渉できる相手とは思ってません。できるはずもないんです。日本国総理大臣が日本を守ろう、日本国のこれまでの戦時に対し敬意を表することもできない、国家のリーダーに対しどう交渉できるんでしょう。そのような国家と、そのような国家のリーダーと交渉したところで前には進みません。これが現状なんです。皆さんこんばんは、ありがとうございます。今日の私たち日本の国はいつどこで自主独立自立の、当然国家としては自立が必要、自主防衛、これによって私たちの国があるんです。残念ながら今日においてはアメリカの従属どころかアメリカの植民地です。そして私たち国民もその多くもこの現状に満足とは言えませんが、満足してるんじゃないでしょうか。さらにはアメリカの植民地でありアメリカの従属国家、このことに気づいていない方も多くいます。さらにはそうは思いたくない。こんばんは、ありがとうございます。そのような国民ですよね。ちょっと恥ずかしい。しかしこれが現状です。皆さん靖国神社に参拝に行きましょう。護国神社に参拝に行きましょう。もちろんね、宗教的にこだわりのある方もおられるかと思います。さらには GHQ のね、占領政策にのっとり歪んだ教育を受けてどうも違うかなと疑問を感じる方もおられるかもしれません。足を運ぶだけでもよろしいのではないでしょうか。ここで改めて日本の自立を考えようではありませんか。靖国神社に参拝に行きましょう。護国神社に参拝に行きましょう。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ご機嫌いかがですか。YouTube をご覧のあなたありがとうございます。海外でご覧のあなたありがとうございます。そして5年後、10年後、50年後、100年後ご覧のあなたありがとうございます。言論の自由を街頭で訴える長谷川隆です。政治団体君の会長谷川隆です。本日は後期2679年平成31年1月21日月曜日です。後期2679年、この後期という元号は日本の初代天皇神武天皇が即位された西暦ですと紀元前660年を元年としております。ここは東京新宿駅南口です。目の前の甲州街道を挟んで目の前にバスターミナルバスタ新宿があります。ただいま午後6時10分、気温は9度少々です。こんばんは、
言論の自由と報道の公正をここ東京新宿駅南口で訴え続けております。長谷川隆です。政治団体君の会、長谷川隆です。皆さんもあなたもここでこんばんは、街頭でスピーチしませんか。社会や政治に自由に意見や疑問を投げかけてはいかがでしょうか。私君の会長谷川隆はここ東京新宿駅南口で言論の自由と報道の公正を訴え続けております。これは私たち国民の選挙による議会制民主主義を守るためです。今日テレビ新聞報道機関こんばんは、マスコミの露骨な偏向報道、印象操作、時には嘘の報道がされているのが現状です。異なった立憲がある場合は両論併記が原則にもかかわらず、あえて日本を貶める反日に偏った報道されているのが現状です。さらには重大事件にもかかわらずあえて報道しないことも多々あります。この報道に日本の危機を感じ、ここ東京新宿駅南口でこんばんは言論の自由と報道の公正を訴え続けております。ぜひ皆さんもここで一言二言ね、自由に社会や政治に疑問や意見を投げかけてはいかがでしょうか。こんばんは。ありがとうございます。